夏の紫外線対策は今から始めておかないと。油断は禁物です。暖かくなってきて、レオンとお散歩するにはいい季節です。春はやっぱりダージリンのファーストフラッシュですね。フィンランドにもつくしは毎年生えるんですよ。春はやっぱり明るい色のお洋服を着たくなります。先日お茶菓子に桜の和菓子が出たんです。とても風流でした。レポーターのお仕事で行った花畑、すっごく綺麗だったな。撮影できる衣装、春はふわふわっとしたのが増えて嬉しいんだ。サトちゃんが春の新作ネイルをくれたの。今度塗ってみようっと。今年もいろんな桜の名所へお仕事で行かせてもらいました。私の楽器セールも掘り出し物を見つけますよ。とっとと春はつい眠くなってしまいます。春は生徒会も忙しいんだよね。つぐちゃんがずっとつぐってる。春の風ってどうしてルンって感じがするのかな。稽古場でうとうとしてたな。春って眠くなるもんね。